初めてビッグサイズにいっぱいのベビースターやウインナー、そしてなんか変な野菜、チーズ、ピザ用のチーズを入れてみました。やばやば。やばば。ピーってやっていいよ。はい。オッケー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 。できた。どこに？ここだよ、ひろちゃん。ここ。ここにやって上に入。オッケー。どう？よかったね。まひろは？後でのお楽しみだから。完成！イエーイ。では味見してみます。とろとろ、ウインナーも美味しい。美味しさが止まらない。みんなもぜひやってみてね。バイバイ。バイバイ。